おはようございます。メガネが油っぽい。隣は運動公園でした。はいはいなんか作ります。じゃあ上にトイレってあるんですか？トイレが足です。足のこっちは店を通る。どうも。トイレもあるそうです。ちゃんと水も水道もあるそうです。教えてくれました。優しいです。みんなどんちゃん騒ぎする人もいなかったので、あ、違うなんか暴走族がいっぱいいた。暴走族はあれかな、走り屋久保、結構頻繁に来てたな。2時3時でも。でれん味噌汁飲みたいけど持ってくるの忘れたわ。悪くないね。帰って片付けするの超めんどくせえ頭のこの辺にちょっと今ある。だりフライパン洗ってテント畳むのもめんどくさいんだよねこれ。なんかお湯沸かしもで昨日より分かりやすい。素晴らしい。月が悪いです。なぜ来ました。ちょっと分かりづらいけどどうも言っております。やばい、取っ手が燃えちゃう。だんだんこいつの癖が分かってきた。
顔洗います。ちょっとわかるかなこれ。やけどのさ、肌黒いから分かりづらい。これ赤くなっちゃう。冷やしてきた。よっしゃい。マーメンマーメン。湧いてきた。酒飲んだ次の日はカップラーメンでしょ。毎日酒飲んでる俺はどうすりゃいいんだ。毎朝カップラーメン。甘辛コチュジャンのチーズタッカルビ味って書いてんじゃん。でも結局ね、全部同じ味なんだよ。化学調味料の美味しい味。やばい、8分です。お湯入れて止めよう。